森友やオリックス入りが濃厚か。FA 権の行使濃厚で、各球団から動向が注目されている西武の森友哉だが、オリックスへの移籍が濃厚なのではないかと騒がれている。巨人、ソフトバンク、オリックスなどが獲得に関心を持っているが、森の獲得に意欲的とされるオリックスの福良 GM を支える補佐役に、2021年から森本人も気を許す西武の元編成部門担当者が復帰していることが分かった。森は地元が大阪で、小学生時代はオリックスジュニアの選手として活躍している。CS を終えて森は、今言えることはありません。この後少し時間を置いて考えたいです、とこの件に関する明言を避けているが、森がオリックス入りするのは規定路線なのかもしれない。こりゃオリックス3連覇で決まりだな。吉田がメジャー行ったら差し引きゼロだな。オリックスが大物 FA 取るのとか初めてか。マジか、巨人ファン泣いてるな。